僕の代表作にもなるんだけど、オイルプール、四角い鉄の箱にエンジンオイルね、黒い油、廃油をこう満たしたものがあるんだけど、それが40年経っても微動だにしない。そのことで芸術っていうのは随分面白いもんだなってつくづく感じたね。